ンネル。DYM 人事部熊谷です。中山美織です。カウンです、はい、そして今回もゲストは新井さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ちょっとここからご覧になっている方もいるので簡単に自己紹介お願いします。はい、はい、Twitter で、まあ、新井さんというアカウントでやってるものです。今はフォロワー9400人くらいでるっていう感じです。本日よろしくお願いします。またこの自己紹介ということで、はい、新井さん普段 Twitter では就活のなんか失敗談みたいなの発信してるんですか？テクニック関連のところを発信してます。あ、就活のたくさんやったからこそ分かったノウハウだったりとか発信してるんですね。結構 DM とかで就活相談とか毎日実は来たりして。全部丁寧に返信するんですか？いやもうぶっちゃけそこまでもう今余裕ないんで。可愛い女の子だけ編集してる。なるほどなるほど。そういうことも特にないんですね。僕も来ますよ就活相談。あ、本当ですか、うん、1時間6万円でとか返しますよ。自分のサロンのリンクペッと送ったりとか。1時間6万円でね、生涯年収何百万変わったら費用対応ですからね。払わないと思ってるから送ってるわけで。本当に払うってきたらやんないですけど。ということで今回は、はい、他ジャンルに応用可能ガクチカと自己 PR を大公開、うん、新井さんのガクチカと自己 PR がこの50何社落ちて BDCA を回し続けた結果行き着いた BDCA がめちゃくちゃこう詰まってるガクチカっていうことですね、はい、もう生成されきった完璧な状態ですね。すごい荒削りではなくて、はい、な50何回 PDCA 回したってことですから。そうですそうです。これをじゃあ今回は公開していただけると、はい、いうことですね。ポイントも特にこの辺はこういう意図でみたいなのも解説いただけるということですね、うん、じゃあ早速じゃあこれを、はい、フリップの方で出していきましょう、はい、7名の IT ベンチャーでテレアポ代行と100万円売り上げた。そこから2ヶ月で25万円3件受注必達みたいな数字を主に書いてるんですね、うん、そうです。まあ、要は工夫してテレアポやりましたよってことですね。そうですね。だテレアポでめっちゃ頑張って売り上げ作って、その理由は3つあって、トーク変えたりとか準備いっぱいしたりとかいろいろ工夫凝らしましたみたいな、そんなことがガクチカの内容で、もともとこうじゃなかったガクチカをこう書き換えたわけですよね。もともととここで今一番違うところはどこですか？一番違うところで言うと、まあ、課題点を明確にしたっていうことを、目標定量的にしたっていうところです、うん、目標達成にあたって、まあ、必要な要素っていくつか分解できるかなと思って、この営業のことで言うと、まあ、ポイント率とか制約率とか、まあ、いろんな指標があるかなと思うんですけど、まあ、ここはもう制約率っていうところに、まあ、課題を一つ絞って、うん、でその制約率を改善にあたって必要な要素って何かなみたいな、また分解してこうやって3つ羅列するみたいな、ロジックを構造立てて作ったっていう感じですね、うんうんうん、いいですよね。テレアポ代行サービスでテレアポゴリゴリやってましたって僕からしたらすごいいいなと思っちゃうんですよね、はい、うん、自己 PR の方は関係構築力っていうふうに最初に結論から言ってるんですね。そうですね、はい、あ、社内でいろいろ関係を構築したっていう話をしてるんですね。まずそうですね。で、後輩を育成したっていうことを書いてるんですね。はい、なるほど。これもいろいろ工夫凝らした結果ここに行き着いたと思うんですけど、もともと何が一番大きく変わりましたか？課題点を明確するっていうのはやっぱり一緒 で、うん、で具体的に自分の行動ベースでどういったことをして関係構築したのかをなんか伝える必要があるかなって、うん、一緒にターゲット選定しましたとか、一緒に設立年数とか過去の採用人数調べましたみたいな、うん、結構行動ベースまで落とし込んで、うん、イメージできるようにしました。結論を書いて、その後どんな課題があったかっていうのを書いて、それを解決するためにポイントを書くみたいな、そうです、そういう構成で、うん、あのガクチカも自己 PR も書いてますね、はい、熊谷さん的にはこういう ES が届くとやっぱり見やすいものなんですか？はい、結局のところなんか、まあ仕事できそうかどうかですごくざっくり言うと選ぶわけじゃないですか、あの採用する側っていうのは、うん、基本的にはやっぱりビジネスコミュニケーションと一緒で、結論ファーストと定量化するってこれ絶対に外せないポイントだと思うので、それがしっかりこう踏襲されているので読みやすいなと思います、ね、やっぱり。じゃあいろんな学生もこれを参考に結論ファースト定量化というのを意識して書いていただけるといいなと思うんですけど、はい、IT ベンチャーでテレアポ代行をやってましたってめちゃくちゃまあ書きやすい内容ですよね。書きやすいっていうのはその受けそうな内容ですよね。普段でも普通の人ってこんなインターンやってないでバイトばっかとかっていう人は、うん、なかなかこういう ES 書きづらいですよね。そうですね、うん、書きやすいようなインターンをするとかっていうのはした方がいいですかね？それは間違いないと思いますね、うん、一回就職59社落ちて失敗して、うん、まあ、どうしようかなと思って人に相談したら、再現性の高いことを今度ガクチカとしてやれみたいなアドバイスいただいたので、うん、
でこれ実はテラポ代行サービスを販売する法人営業なので、かなり、まあ、例えば B2B の事業の再現性のあるインターンかなと思っていて、うん、テレアポ代行をやったんじゃなくてテレアポ代行サービスを売ったっていうことですね。そうですね。あ、なるほどなるほど。だコールセンターにいましたってわけじゃないってことですね、はい、そうですね、はい、コールセンター売ったみたいな感じですね、はい、ということで一つの参考にしていただければなと思います。じゃあ本日はここまで、ありがとうございました。ありがとうございました。ガクチカのポイントみんな覚えてる？